こんにちは。こんばんは。今さらいつの話をしているんだと思ってしまう話なのですが、3月からダゾーンの値上げがあっていますね。もう3月も終わるよ。1ヶ月遅い。私はすごい昔からダゾーン4ドコモの契約していたのですが、2月末に一旦解約して DMM ダゾーン放題に切り替えようかと思っていたのですが、忘れていました。そこで切り替えていれば費用同じで DMM が見れたと思うとやらかしたなぁ、と思います。あなた映像系サブスク全然見ないやん。まあそうなんですけどね。Amazon プライムも家族は見ていても私は見ていませんし。そんな時期遅れの話はこの辺にしておきまして。ですね。さて、今節の試合は珍しい土曜日開催。なんかロアッソは日曜開催が多すぎて土曜に試合という意識が薄れてしまっています。ちょっと昔の話をするとスカパーでの放送時代は、中継できるチャンネルの数が限られていたので、曜日と時間はスカパー都合で割り振られていました。そしてダゾーンで同時中継数に縛りがなくなってある程度クラブが自由にできるようになりましたが、一時期はリーグからのお達しで、J1 は土曜日、J2 は日曜日が原則となりました。遠征サポ数が多い J1 は遠征しやすい土曜日というわけですね。それもなくなったのですが、ロアッソは日曜夜開催がすごく多いです。個人的感想ですが、土日、昼夜の4つのパターンではおそらく日曜夜が、一番集客に影響があると思います。それは思うよね。空いている時もあるけど、駐車場の渋滞にはまったらなかなかの時間に、帰宅になりますね。そして私の動画作成にも影響が出ます。それは知らんがな。どんなに遅くても翌日の夜には公開したいので、睡眠時間削る羽目に。余談が過ぎましたね。さて、今節はホームでジェフ千葉戦。千葉は現在11位、ロアッソは17位ですね。勝ち点差は2なので結果次第では順位が入れ替わる一戦になります。前回の動画の最後にも少し書きましたが、今季の千葉はリーグ最多得点の、反面で失点もワースト4位となっています。リーグワースト2位の失点のロアッソからするとどうやって千葉の攻撃を、しのぐかが肝になってきますね。毎試合のように複数失点していても点が取れないなんて言っている、場合ではありません。ロアッソのスタメンはこちら。前節からは中盤の左に岩下が復帰しセンターバックの右には黒木が、久しぶりに入りました。千葉は3名変更。先日、FC 東京から緊急補強した品田をスタメンボランチとして起用。横山を前線に上げてきました。サイドハーフは椿がスタメン。センターバックの面ですが、ベンチ外で鈴木大輔がスタメンですね。試合開始前にコイントスが行われてコートチェンジが行われました。なんか久しぶりに見たね。そうですね。現行のルールですとコイントスに勝ったチームが、前半に攻めるゴールを決めるかキックオフを行うかを選べるようです。この試合のキックオフは千葉。ということはコートチェンジしたのはロアッソ側ということになりますね。前半は向かい風だったので、そこを重視したのか？もしくは失点が多いクラブがたまにある後半に守備陣に声をかけやすいことを選んだのか？試合中はルールが曖昧だったので、久しぶりだなぁぐらいに思ってました。そしてもう一個が配置についた時のサイドの配置ですね。松岡が右、ジョンミンが左にいること。何か変化を加えてきたなって思いました。実際はそこまで変化なかった気がしますが、前半は松岡が結構大胆に斜めのランニングを繰り返していました。個人的にはずっと松岡は右で使ってみて欲しかったので、そんなスタートでしたが、ゲームはいいような悪いような。ボールは回せますが、クロスはあまり可能性感じないし、シュートは枠に、飛ばない。この試合で気になるのはビルドアップ。いつになくミスが多い。いわき戦に行けなくて中継ではよくわからないところですが、組み立ての際にあんなに両翼は高い位置に張っていたかなぁと思いますね。意図してなのか？もしくは両翼入れ替えたことでの戦術上のイレギュラーなのか？パスがずれるのとボランチでプレスに引っかかる。普段なら組み立てに落ちてくる選手のそれがなくて効果的に前に進めない。そんな感じでしたね。それ以外にもクロスなどから危ないシーンも結構あり、ボールを握っているのはロアッソ。だけど決定機は千葉が多い感じでした。5
ここに関しては千葉のコモリが持ってない日だったから本当に助かった。そういえば後半からウィングはいつもの右がジョンミン、左が松岡に戻ってたね。そうですね、うまくいってないとの判断だったんでしょうか。なんかどっちも連戦疲れが出てる試合だなぁと思っていました。どちらも動きが悪くてミスがあるけど決めきれない感じ。それでも東山の投入で流れは一気にロアッソに傾いてきた感じがしました。東山のドリブルが冴えましたね。あんなにドリブルで抜ける東山は1年目の中盤戦ぐらい以来な気がする。あの時期はターレス復帰までの短い期間だけど、終盤の東山が効いていましたね。流れをぐっと引き寄せたと思っていた中で道脇を右に投入。ここで良かった流れが切れた気がする。少し藤枝戦の悪夢がよぎりましたね。そんな中でアクシデント的に PK を獲得できました。遠目に見た感じでは上村がボールを取ろうと出した足が相手に当たって体勢崩したところで豊田が来たのでそのまま巻き込んで倒してしまった。そんな感じに見えたので審判に助けられた試合だと思ってました。ただまあ帰宅して大きな画面で見直したらどうも上村の足は当たってないようですね。これに関しては審判マジでよく見てたね。ただまあそこでいた PK を熊代に蹴らせるスタッフよね。ちょっとどうにかしているレベルですよね。結果コースは読まれましたが決まりました。これが熊代の初得点、 J2 最年少得点記録になります。ちなみに J1 の記録は森本貴之で当時の所属は東京ヴェルディ。今までの J2 記録はレノファ山口の川野浩太、 J3 は久保建英、J2 以外は15歳での記録になっています。これ完全に余談ですが、 J2 の最年少得点記録は1位熊代、2位川野、3位菊池大輔、4位南秀人、5位柿谷陽一郎と続くのですが、3位、4位の得点を決められたのはロアッソです。あ、ロアッソ昔から初得点献上多いもんね。その後は危ないシーンもありましたが、なんとかしのいでホーム初勝利となりました。個人的にはもう少し大崎を見たかったところ、最後は自分で打って欲しかったですが、やっぱり変わりつつありますね。リーグ戦とはいえ、怪我人以外で唯一得点を取っている攻撃陣なのに使われない、いい意味でそれに納得していない感じがします。この日も前半の他のメンバーが座っている時間からずっとアップしていました。どうにか化けてほしいです。それと気になるのは大本、ちょっとうまくいってない感じがありますね。前線の疲れならいいのですがね。左は岩下と東山の併用がいけそうな感じがしてきたところで、右は大本の替えは今のところ効かない感じがします。いい加減に阿部をセンターバックから本格的に中盤の右で使ってくれればいいんだけどね。もしくは休ませるなら三島が右ですかね。タイプは大きく違いますが、今日の様に黒木が前に出てくるなら2021年と同じく三島が右でもいいんじゃないかと思います。ベンチに置いとくにはもったいないですね。試合自体は0-3でもおかしくない展開を 1-0 で勝ちに持っていけたのは本当に大きいです。まだ序盤とはいえ負けていたら降格圏でした。降格圏との勝ち点が3しかないので余裕はないのですが、これで15位、着実に勝ち点は積んでいきたいところ。次節は平日水曜日開催でアウェイ山口になります。なんかルヴァンの影響か J2 はチーム数減ったのに過密日程でしんどいよね。試合周期早いですが頑張っていきましょう。それではご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録コメントをお願いします。それではチャオ。